り解説、もう一度見返したくなる。ハーゴシーズン1の巧妙なプロット術。ねえマリサ、ファーゴのシーズン1って、どうしてあんなに面白いのかしら？一度見始めると止まらないし、見終わった後もまたすぐに見返したくなっちゃうのよね。何がそんなに私たちを引きつけるのかしら？それはだな、レイム。なんといっても、ファーゴシーズン1の魅力は、その圧倒的に巧妙なプロットにあるんだぜ。まるで緻密に織り上げられたタペストリーみたいに、多くの要素が複雑に、そして見事に絡み合っているからなんだ。巧妙なプロット。ねえ、具体的にはどんなところがすごいの？まず、一見バラバラに見える小さな出来事や登場人物たちの行動が、実は水面下で繋がっていて、物語が進むにつれて驚くような形で結びついていくんだ。それに、何気ない会話や小道具にも深い意味が隠されていて、それが後々の展開に大きく関わってくる。だから、一度見ただけでは気づかなかった伏線や仕掛けが、二度目、三度目と見るたびに、と発見できる。それがたまらないんだぜ。なるほど。だから見返すたびに新しい発見があって、何度でも楽しめるのね。今日はその、ファーゴシーズン1の巧妙なプロット術について、もっと詳しく教えてほしいわ。緻密に計算された伏線と回収の妙義。さりげない一言が未来を暗示する。序盤に隠された衝撃展開への布石。マリサ、ファーゴのシーズン1って、本当に何気ない一言が後々、そういうことだったのか、って繋がることが多いわよね。まるで最初から全部計算されていたみたいで、鳥肌が立っちゃうの。レイムの言う通りだぜ。ファーゴの脚本は本当によく練られていて、特に序盤の会話には、後の衝撃的な展開を暗示するような言葉が巧みに散りばめられているんだ。これが、緻密に計算された伏線ってやつだな。視聴者は初見では、ふーんと聞き流してしまうようなセリフが、実は物語の核心に迫る重要な布石になっていることが多いんだぜ。そうなのね。具体的にどんなセリフがあったか教えてくれる？いいぜ。例えば、主人公のレスター・ナイガードが殺し屋のローン・マルボと病院で初めて出会うシーンだ。レスターは、高校時代のいじめっ子サム・ヘスに鼻を折られてイライラしてるだろ？そこでマルボに愚痴をこぼすわけだが、マルボが本当にそいつに消えてほしいかと尋ねるんだ。レスターは当初、曖昧に濁すんだが、この問いかけ自体が、レスターの心の奥底に潜む闇を引き出し、後の彼の破滅的な行動へと繋がる最初の引き金になっているんだぜ。うわぁ、確かにあの時のマルボの言葉って、今思うとすごく重い意味があったのね。レスターも最初はただの愚痴のつもりだったかもしれないけど。そうなんだ。さらに、レスターがマルボに自分の妻パールへの不満を漏らす場面もある。彼女は俺を尊敬していないとか、いつも俺を馬鹿にするとかな。これも、後にレスターが衝動的にパールを殺害してしまう伏線になっていると言える。言葉にした不満が、マルボという触媒によって、最悪の形で現実になってしまうんだ。言われてみればそうね。あの時は、夫婦のよくある愚痴みたいに聞こえたけど、マルボと出会ったことで、レスターの中で何かが変わってしまったのね。その通りだ。マルボがレスターに囁くルールなんてない、人間はかつて獣だったみたいな言葉も、レスターの倫理観を少しずつ歪めていく。最初は臆病で平凡な保険セールスマンだったレスターが、マルボとの出会いをきっかけに、恐ろしい犯罪者へと変貌していく過程が、こうした序盤の何気ない会話の中に巧妙に仕込まれているんだ。なるほどね。他にもある？他にもたくさんあるぜ。例えば、モリー・ソルバーソン巡査が、バーン・サーマン所長の死後、上司になったビル・オズワルト所長に捜査の進捗を報告するシーンだ。ビルはどこか頼りなくて、まあ、落ち着けとか考えすぎだみたいに、モリーの的確な推理を軽視するような態度を取るだろ？あれも、警察組織のことなかれ主義や無能さを序盤から示すことで、なぜマルボやレスターのような凶悪犯がのさばってしまうのか、そしてモリーの捜査がいかに困難なものになるかを暗示しているんだ。確かにビル所長って、ちょっと頼りない感じだったわよね。それが事件の解決を遅らせる原因の一つになっていたなんて。そうなんだ。
だからこそ、ファーゴは何度見ても新しい発見がある。一見すると普通の会話に聞こえるセリフの一つ一つに、脚本家の計算し尽くされた意図が隠されている。だから視聴者は、物語が進むにつれて、あの時のあのセリフはこういう意味だったのか、と驚かされることになるんだ。こういうさりげない布石こそが、ファーゴのプロットを奥深く、そして魅力的なものにしている最大の理由の一つなんだぜ。本当にそうね。ただ怖いだけじゃなくて、そういう細かい仕掛けがあるから、何度も見返したくなるのね。よくわかったわ。ありがとうマリサ。小道具やシンボルが語る物語の真相、キーアイテムに込められた意味とは？ねえマリサ、ファーゴのシーズン1って、セリフだけじゃなくて、画面に映る小道具とかにも何か意味が隠されてる気がするのよね。おお、レイム、いいところに気がついたな。ファーゴはまさにその通りで、小道具やシンボルが物語の真相を語る上で非常に重要な役割を果たしているんだぜ。それらが登場人物の心理状態や運命、さらには物語全体のテーマを暗示していることも多いんだ。へえ、例えばどんなものがあるの？まず印象的なのは、レスターが凶器として使ってしまう金槌だな。あれはもともと、妻のパールがレスターの不甲斐なさをなじる言葉とともに、地下室の壁の修理を彼に押し付ける場面で登場する。レスターが日常的に感じている抑圧や無力感の象徴とも言える。そして、それが衝動的な暴力の道具へと変わることで、彼の内なる狂気が爆発する様を視覚的に示しているんだ。確かに、あの金槌は衝撃的だったわ。他にもあるかしら？次に注目したいのは赤いアイススクレーパーだ。マルボが最初に盗んだ車の中にあったもので、彼がいくつかの殺人に使用する凶器となる。この赤という色は、血や危険、暴力といった不吉なイメージを想起させる。マルボの冷酷さや、彼が巻き起こす惨劇を象徴するキーアイテムと言えるだろう。赤いアイススクレーパー、あれも不気味だったわね。そうだな。それから、レスターの弟、チャズの家にあった熊の罠も意味深だ。チャズは銃のコレクターで、どこか攻撃的な側面も持っている。あの熊の罠は、レスターが自分の罪を弟になすりつけるための巧妙な罠。そしてその罠にかかってしまうチャズの運命を暗示しているようにも見えるんだ。なるほどね。小道具一つとっても、そんなに深い意味が込められているなんて。他にも、警察署に貼られている魚のポスターも象徴的だぜ。ポスターには、What if やウリライトザイリロング？もし自分が正しくて、彼らが間違っていたらという標語が書かれている。これは、周囲に理解されなくても真実を追い求めようとするモリーの信念や、多数派の意見に流されず、自分の正義を貫くことの重要性を問いかけているんだ。あのポスター、そんな意味があったのね。ただの飾りだと思ってたわ。そうやって見ていくと、ファーゴの世界は本当に奥深いだろ？画面の隅々にまで制作者の意図が張り巡らされていて、それらを発見するのもこのドラマの大きな楽しみ方の一つなんだぜ。あの時のあれがここに繋がるのか、鳥肌ものの伏線回収シーン参戦。ファーゴの伏線回収って、本当に、おーって声が出ちゃうくらい見事なものが多いわよね。見ていて気持ちいいくらい。そうなんだぜ、レイム。ファーゴの脚本家は、まるでパズルのピースを一つ一つ丁寧に配置していくように伏線を張り巡らせて、物語の後半でそれらを鮮やかに回収していくんだ。まさに鳥肌ものだよな。今回はその中でも特に印象的な伏線回収シーンを3つ紹介しよう。待ってました。まず1つ目は、レスターが妻パールを殺害した後、証拠となる血のついたハンマーや衣服を自宅の洗濯機に隠すシーンだ。一見、これで証拠隠滅成功かと思いきや、後日、その洗濯機が故障して水浸しになり、床下に隠していた別の証拠。そう、パールを脅すためにサムヘスから取り上げた散弾銃の弾が見つかってしまうんだ。ああ、あれはドキドキしたわ。洗濯機が壊れるなんて、日常的なトラブルがまさかあんな形で繋がるなんて思わないもの。だろ？二つ目は、殺し屋マルボが、警官時代のガスグリムリーを挑発するシーンだ。マルボはガスになぜ赤信号を渡ると思う？
法律があるから渡らないのかと問いかけ、結局は信号無視をして走り去る。この時はマルボの異常性を際立たせるだけに見えたが、これが最終は近く、マルボが怪我を負って山小屋に潜んでいるところを、ガスが偶然見つけるきっかけになる。ガスはあの時のマルボの言葉を思い出し、赤信号。つまりマルボの隠れ家を示す結婚を見逃さなかったんだ。うわぁ、そんな前の何気ない会話が、最後の最後で重要な意味を持つなんて、本当にすごいわね。そして3つ目は、マルボがスーパーマーケットの経営者ドンチャムを脅迫するために、オフィスに大量のかまど馬を放つシーンだ。最初はただの陰湿な嫌がらせかと思いきや、実はこれが後に起こるサムヘス殺害計画の巧妙な陽動作戦の一部だったんだ。スーパーマーケットが大混乱に陥っている隙に、マルボは計画通りにことを進める。あの虫騒ぎが、そんな大掛かりな計画の一部だったの。ただの嫌がらせじゃなかったんだ。そうなんだ。一見無関係に見える小さな出来事が、実は大きな事件の重要な布石になっている。こういう伏線と回収の巧みさが、ファーゴの物語を何層にも奥深くしていて、視聴者をうならせるんだぜ。本当に見事としか言いようがないよな。もう一度最初から見返して、そういう細かい伏線を探したくなっちゃったわ。登場人物たちの思惑が複雑に絡み合う人間ドラマ。平凡な男レスター、ナイガードはいかにして怪物へと変貌したのか。その転落劇の裏側。ファーゴの登場人物って、本当に個性的で人間臭いわよね。特にレスター・ナイガードの変貌ぶりは、見ていて目が離せなかったわ。ああ、レスターの物語は、ファーゴシーズン1の縦軸の一つだからな。最初はどこにでもいるような、ちょっと気弱でうだつの上がらない保険セールスマンだった彼が、どうやって冷酷な怪物へと変わっていったのか。その転落劇の裏側は本当に見応えがあるんだぜ。最初は妻のパールにも頭が上がらないし、高校時代のいじめっ子にも馬鹿にされて、本当にかわいそうな人って感じだったのにね。そうなんだ。彼の心の奥底には、長年積もり積もった不満や劣等感、そして抑圧された怒りがあったんだろうな。そんな時に現れたのが、ワルの化身ローン・マルボだ。マルボとの出会いが、レスターの中に眠っていた獣を目覚めさせる最初の引き金になった。マルボのルールなんてないという囁きが、彼の倫理観を少しずつ壊していったんだ。そして、衝動的に妻のパールを、あのシーンは衝撃的だったわ。あの瞬間、レスターは一線を越えてしまった。そして、その罪を隠蔽するために嘘を重ね、さらに悪事に手を染めていく。最初は罪悪感に苛まれていた彼も、嘘が成功体験に変わるうちに、だんだん大胆になっていくんだ。自分を守るためなら、平気で他人を陥れるようになる。弟のチャズを利用して、罪をなすりつけようとしたりね。あのあたりから、もう昔のレスターじゃなくなってたわ。そうだな。彼は嘘で塗り固めた偽りの成功を手に入れ、一時は自信に満ち溢れたように見えた。新しい妻をめとり、業界の賞まで受賞して、まるで別人のように振る舞っていた。だが、それは砂上の楼閣に過ぎなかった。彼のついた嘘は、必ずほころびが生じる。そして、その嘘が彼自身を追い詰めていくことになるんだ。結局、最後は自業自得というか、逃げ場がなくなっていくのが見ていて辛かったけど、当然の報いでもあったわね。平凡な男が、ほんの少しのボタンの掛け違いと悪との出会いによって、いかに簡単に怪物へと変わり果ててしまうのか。レスター・ナイガードの転落劇は、人間の心の脆さや、状況がいかに人格を変えてしまうのかを強烈に描き出している。だからこそ、彼の物語はこんなにも私たちの心を掴んで離さないんだろうな。本当にそうね。彼の変化は、ある意味、誰にでも起こりうることなのかもしれないって思わせるところが、ファーゴの怖いところでもあるわ。悪の化身ローン・マルボが仕掛ける巧妙な罠と人間心理の操作術。レスターも怖かったけど、やっぱりローン・マルボの存在感は圧倒的だったわよね。彼が出てくると、画面の空気が一変する感じ。ああ、
マルボはまさに悪の化身と呼ぶにふさわしいキャラクターだぜ。彼は単なる暴力的な犯罪者というだけじゃない。人間の心の隙間に入り込み、巧みに操って破滅へと導く。その心理操作術こそがマルボの真の恐ろしさなんだ。レスターも、マルボの言葉にそそのかされて、どんどん悪い方へ転がっていったものね。その通りだ。マルボは相手の弱さや欲望、恐怖心といったものを見抜く天才なんだ。そして、そこを的確についてくる。例えば、スーパーマーケットのドンチャムを脅迫する場面。マルボは最初、金銭を要求するのではなく、不可解な嫌がらせを繰り返すだろ。あれは、ドンチャムの日常を少しずつ侵食し、精神的に追い詰めていくための巧妙な罠なんだ。何が目的なのかわからない恐怖を与えることで、相手を支配しようとする。確かに、ただお金を要求されるより、何されるかわからない方がずっと怖いかも。そうなんだ。彼は暴力だけでなく、言葉や状況を巧みに利用して、人を自分の意のままに動かそうとする。ガスグリムリーの隣人だった男を、言葉巧みに脅して牧師のふりをさせ、スタブロス・マイロスを精神的に追い詰めたのもその一例だ。直接手を下さなくても、人の心に疑念や恐怖を植え付けることで、相手を自滅させてしまう。スタブロスが、どんどんおかしくなっていく様は見ていて本当に怖かったわ。マルボはまるでゲームでも楽しんでいるみたいだった。まさにその通りで、マルボにとって、それは金儲けの手段であると同時に、ある種の実験や遊びなのかもしれないな。人間がいかに脆く、いかに簡単に道を踏み外すのかを観察しているかのようだ。彼はルールなんてないと嘘吹き、社会の規範や倫理観を嘲笑う。そして、その言葉巧みな囁きは、心の弱い人間にとっては抗いがたい魅力を持ってしまうんだ。彼自身は、何かに縛られることなく、自由に行動しているように見えるものね。そうだ。マルボは、他人の人生をめちゃくちゃにすることに何の躊躇もない。むしろ、混乱や破滅を好んでいるようにすら見える。彼の仕掛ける罠は物理的なものだけでなく、言葉や情報、心理的な圧迫といった目に見えないものも多い。だからこそ、彼のターゲットにされた人間は、知らず知らずのうちに彼の術中にはまってしまうんだぜ。マルボみたいな人には、絶対に出会いたくないわね。正義を追う者たちの苦悩と葛藤、モリーとガスの執念の操作が示すもの。レスターやマルボみたいな強烈な悪役がいる一方で、ファーゴには正義を追い求める人たちの姿もしっかり描かれているわよね。特にモリー・ソルバーソン巡査の頑張りには胸を打たれたわ。ああ、モリーはまさにこの物語の良心であり、希望の象徴とも言える存在だぜ。物語の舞台となるベミジー警察署は、お世辞にも有能とは言えない上司や同僚が多いだろ。そんな中で、モリーは鋭い洞察力と粘り強さで、複雑に絡み合った事件の真相に迫っていくんだ。最初は誰も彼女の言うことを真剣に聞いてくれなかったり、捜査を妨害されたりもしたけど、それでも諦めなかったものね。そうなんだ。彼女の父親である元警官のルー・ソルバーソンも、かつて似たような凶悪事件に遭遇した経験から、モリーの身を案じつつも、彼女の捜査を陰ながら支えていた。モリーは、自分の直感を信じ、たとえ孤立無縁になろうとも、真実を追求する強い意志を持っていたんだ。その執念が、少しずつ状況を動かしていくことになる。そして、もう一人忘れちゃいけないのが、ガス・グリムリーよね。最初はちょっと頼りない感じだったけど、ガスはもともと、危険なことなかれ主義で、シングルファーザーとして娘の安全を第一に考えるあまり、マルボと対峙した際に恐怖で彼を見逃してしまうという大きな過ちを犯してしまう。そのことで彼は深く苦悩し、警察官としての自信を失いかけるんだ。でも、モリーと出会って、彼女の諦めない姿勢に影響されて、少しずつ変わっていったわよね。そうなんだ。ガスはモリーの正義感に触発され、そして何より愛する娘を守るために、再びマルボと対峙する勇気を持つようになる。彼の行動は、決して完璧なヒーローのものではないかもしれない。だが、恐怖に打ち勝ち、自分の犯した過ちと向き合い、正しいことをしようと葛藤する姿は、
多くの視聴者の共感を呼んだはずだぜ。最後にマルボを追い詰めたのは、モリーの粘り強い捜査と、ガスの勇気ある行動があったからこそだものね。その通りだ。モリーとガスの執念の捜査が示すのは、どんなに巧妙で冷酷な悪が存在したとしても、諦めずに真実を追求し、勇気を持って立ち向かうことの重要性だ。彼らの苦悩や葛藤は、決して綺麗事だけではない正義のリアルな姿を描き出している。だからこそ、ファーゴの物語は、ただの犯罪ドラマに終わらない深みを持っているんだぜ。本当にそうね。二人の姿を見ていると、なんだか勇気をもらえる気がするわ。ブラックユーモアと予測不能なサスペンスの融合が生み出す中毒性。思わず笑ってしまう。日常に潜む狂気と不条理なユーモアのスパイス。ファーゴって、緊張感あふれるサスペンスなのに、時々、そこで笑うとこみたいな、変なユーモアが挟まってくるわよね。あれがまた独特で癖になるのよ。ああ、それこそがファーゴの大きな魅力の一つ、ブラックユーモアだな。コーエン兄弟の映画版から受け継がれている、あの独特の空気感だぜ。日常の中に潜む狂気や不条理な状況を、どこかコミカルに、皮肉たっぷりに描いているんだ。そうそう。例えば、レスターが妻を殺害した後、頭に怪我を負った状態で病院に行くじゃない？あの時、待合室で偶然マルボと再会するんだけど、マルボがふざけて、ここは痛むかとかレスターをからかうシーン。あれ、状況は最悪なのに、マルボのひょうひょうとした態度がなんだかおかしくて。そうだな。緊迫した状況のはずなのに、登場人物たちの間の抜けた会話や、どこかずれた行動が、思わずクスッとしてしまうような笑いを誘うんだ。他にも、殺し屋のナンバーズとレンチが、手話で延々とどうでもいいような会話をしていたり、そういうシュールな笑いが随所に散りばめられている。レンチが手話で悪態をついて、ナンバーズがそれを冷静にたしなめる、みたいなやりとりも面白かったわ。緊迫した追跡劇の最中なのに、日常的な、ありふれた風景の中で、とんでもない暴力や狂気が顔を出す。そのギャップが、不気味でありながらもどこか滑稽に見えるんだ。例えば、パールがレスターを罵倒する言葉の数々も、あまりに辛辣で一方的だから、逆に笑えてしまう部分もあるだろ？確かに、あまりにひどすぎて、一周回って面白いみたいな感じはあったかも。そういったユーモアは、物語の緊張感を一時的に和らげる効果もあるんだけど、同時に、その裏にある恐怖や不気味さをより際立たせるスパイスにもなっているんだ。笑えるんだけど、よく考えるとゾッとする。みたいな。だからファーゴは、ただ怖いだけじゃなくて、目が離せない中毒性があるのね。不謹慎かもしれないけど、笑っちゃうシーンがあるから、重いテーマでも見続けられる気がするわ。まさにその通りだぜ。このブラックユーモアの絶妙なさじ加減こそが、ファーゴを唯一無二の作品たらしめている大きな要因の一つなんだ。次は、その予測不能な展開について話していこうか。次はどうなる？息を飲む展開の連続と視聴者を翻弄するミスリード。ファーゴ見てると、本当に、そっち行くのって展開が多くて、毎回ドキドキしっぱなしだったわ。全然先が読めないのよね。ああ、それもファーゴの大きな魅力だよな。視聴者の予想をことごとく裏切る、予測不能なストーリー展開は、まさにジェットコースターに乗っているようなスリルがあるぜ。一難去ってまた一難、行き着く暇もないくらい次から次へと問題が起こる。本当にそう。レスターがようやくマルボの脅威から逃れたかと思ったら、今度は別の方面から追い詰められたり、安心できる時間が全然ないのよ。その予測不能性をさらに高めているのが、巧みなミスリードだ。いかにも怪しい人物や、重要そうに見える伏線が、実は全く関係なかったり、逆に、何気ない日常のワンシーンや、ちょっとした小道具が、後々とんでもない意味を持ってきたりする。ああ、あったわね。この人が犯人なんじゃないかとか、このアイテムが鍵になるはずとか色々推理するんだけど、大抵外れるのよ。例えば、スタブロス・マイロスが発見する大金の入ったカバン。あれは映画版、ファーゴへのオマージュであり、一見、
物語の重要な核になるかと思いきや、実はマルボが彼を精神的に追い詰めるための壮大な仕掛けの一部だったりする。視聴者は金の行方に気を取られるけど、マルボの真の目的はそこにはないんだ。確かに、あのカバンがどうなるのかってずっと気になってたけど、マルボにとっては単なる道具の一つに過ぎなかったのね。そうだ。他にも、レスターがサム・ヘス殺害の凶器を隠すシーン。最初は完璧に証拠を隠滅できたかのように見えるが、まさか洗濯機の故障という日常的なアクシデントが、全てを露見させるきっかけになるとは誰も予想できないだろ。あの展開は本当にびっくりしたわ。そういうまさかの連続なのよね。そうやって、視聴者は制作者の手のひらの上で踊らされているとも言えるんだが、それがまた心地よいというか、次は何を見せてくれるんだろうという期待感につながるんだ。一度見始めたら、もう気になって最後まで目が離せなくなる。この巧みな脚本と演出こそが、ファーゴの強烈な中毒性を生み出しているんだぜ。本当にそうね。いい意味で裏切られ続けるから、どんどん引き込まれちゃうのよね。暴力描写と静寂のコントラスト、ファーゴ特有の映像美と演出の巧みさ。ファーゴって、ストーリーも面白いけど、映像そのものもすごく印象的よね。特に、あの雪に覆われた真っ白な風景。静かで美しいんだけど、どこか不気味な感じもするのよ。ああ、その映像美と演出の巧みさもファーゴの大きな魅力だぜ。特に、静寂と暴力のコントラストは際立っている。見渡す限り雪に覆われたミネソタの寒々しい風景は、物語の舞台となる閉鎖的な田舎町の雰囲気を完璧に表現している。そして、その静けさの中で、突如として生々しい暴力が描かれるんだ。そうそう。例えば、マルボがオフィスで銃を乱射するシーン。その直前まですごく静かだったりするから、余計に銃声が響いて衝撃が大きいのよね。レスターがパールを。あのシーンも、日常的な夫婦喧嘩から一転して、っていうのが怖かったわ。ファーゴの暴力描写は、決して派手なアクションとして描かれるわけじゃない。むしろ、淡々と、時にはどこかあっけなく描かれることが多いんだ。だが、そのリアリティがかえって暴力の恐ろしさや不条理さを際立たせている。血の色が真っ白な雪の上でやけに鮮烈に見えたりするのも、計算された演出だろうな。確かに、音楽も印象的よね。ここぞという時に流れる不穏な音楽もあれば、逆に、すごく静かで、環境音しか聞こえないようなシーンも多い気がするわ。その通りだ。音楽の使い方も非常に巧みで、無音に近い静寂が、かえって緊張感を高める効果を生んでいる。物音一つしない雪景色の中で、登場人物たちが何かよからぬことを企んでいたり、追い詰められていたりする。その静けさが、見る者の不安を煽るんだ。静かなシーンが続くからこそ、ほんの些細な物音や、登場人物の息遣いまでが気になって、画面に釘付けになっちゃうのよね。そして、その静寂が破られる瞬間のインパクトがものすごい。そうなんだ。暴力的なシーンだけでなく、登場人物たちの心理的な駆け引きや、内に秘めた狂気が静かに描かれる場面も多い。そして、それが凍てつくような風景と相まって、独特の不気味な美しさを醸し出している。この映像と演出の巧みさが、ファーゴの重厚な世界観を支え、視聴者を物語の奥深くへと引きずり込んでいくんだぜ。ただ怖いだけじゃなくて、どこか芸術的ですらあるのよね。ファーゴの映像って。ファーゴシーズン1は何度見ても新たな発見があるスルメドラマの傑作から。ついに、ファーゴシーズン1の解説もまとめね。ここまで話してきて、改めて本当にすごいドラマだったって実感してるわ。ああ、まさにその通りだぜ。平凡な男レスターが、悪の化身マルボと出会ったことで、いかにあっけなく凡庸な悪へと落ちていくか。そして、その狂気に満ちた事件の真相を、モリーとガスという決して完璧ではない。しかし強い信念を持った警察官たちが執念で追っていく。この骨太なストーリーだけでも十分見応えがあるんだが、ファーゴの魅力はそれだけじゃない。そうよね。コーエン兄弟譲りのブラックユーモアが効いていて、思わず笑っちゃうんだけど、
その笑いの裏には人間のどうしようもない愚かさや不条理さが隠されている。そして、一瞬たりとも目が離せない予測不能なサスペンスフルな展開。巧みな伏線とミスリードに、何度良い意味で裏切られたことか。雪に覆われたミネソタの寒々しい風景と、そこで繰り広げられる暴力のコントラスト。静寂と不穏な音楽が織りなす独特の映像美と演出も、ファーゴの世界観を際立たせていたよな。キャラクター、ストーリー、ユーモア、サスペンス、映像、音楽、その全てが高次元で融合している。本当にそう思うわ。だから、このドラマはスルメドラマって言われるのよね。噛めば噛むほど味が出る。みたいに、何度見ても新しい発見があるのよ。その通りだ。1回目に見た時は、衝撃的な事件の連続や、レスターとマルボの強烈なキャラクターに圧倒されるかもしれない。だが、2回、3回と見返すうちに、最初は気づかなかった伏線の巧妙さや、キャラクターたちの細かい表情やセリフに隠された意味、そして物語全体に流れるテーマの深さに気づかされるんだ。レスターのちょっとした視線の動きや、マルボの何気ない一言が、後々すごく重要な意味を持っていたりするのよね。そういうのを発見するのも、繰り返し見る楽しみの一つだわ。ああ、物語の細部にまで作り手のこだわりが感じられるからこそ、何度見ても飽きることがないし、その度に新たな解釈や考察が生まれてくる。まさに、一度見ただけでは味わい尽くせない、珠玉の傑作と言えるだろう。まだ見たことがない人にはもちろん、一度見たという人にも、ぜひもう一度、あの雪深いミネソタの世界に浸ってみてほしいぜ。きっと、新たなファーゴの魅力に出会えるはずだ。私もまた見返したくなってきたわ。最後までご視聴いただきありがとうございました。これからも役立つ情報をお届けいたしますので、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。コメント欄でご意見や質問もお待ちしています。それではまた次回お会いしましょう。バイバイ。今日も一日良い日で、またね。